相当遅くしてる。めちゃくちゃこうやってアピールしてた。座ってくださいって言ってた。座ってください。絶対怒られるな。高橋光也。レドさん見てくれました？僕の勇姿を。いや、まあ、僕は何言ってるか分からない。伸ばすだけで右に走る。
それこれでなのにさ切れるんだよ。ゼロ切れる。さ保育園の理由は文化のコース逃げて帰ってきた。大瀬良はでも4対3になってからのボールは良かったですね。なんであれを出されてるんだ。戻ってきたばっかり。
で貸して。